コンビニ業界再編ニュース、ファミリーマートに一本化サークル系サンクス消滅正式発表。ファミマとユニー経営統合後のコンビニブランドはファミリーマートに一本化。ファミリーマートとユニーグループホールディングスは2月3日、経営統合後のコンビニエンスストアブランドをファミリーマートに一本化すると正式発表した。ユニー傘下のサークル系サンクスは順次ファミマに変更する。フォートニュースリリースより9月1日付でファミリーマートがユニーグループを吸収合併し、新会社ユニーファミリーマートホールディングスが発足する。フォートウ経営統合のスキーム。コンビニ事業は子会社のファミリーマートに集約する。売上高が単純合算で約3019億円。2015年2月期実績、店舗数17800店以上と、業界首位のセブンイレブンに迫るコンビニチェーンが誕生する。民の声に続く。